メイドインチャイナ。メイドインチャイナです。キットで売ってる。これね、このマフラーあんまりデザイン良くないかなと思ってたけど、ドーナツリングがちゃんと出るんですよ。今風あったらあかんのですけどね、風のないときれいに出るんですよ。よくできてるやん、これ。ああ、なるほどね。したもんなと思って。これは何で動いてるの？はい。燃料はここガソリン入ってますね。これ普通のガソリンです。で、こっち冷却用のクーラントですね。開会式を始めますのでお願いします。この辺にお集まりください。21回か。はあ。それでは会長の中村から一言ご挨拶を。おはようございます。よし。まあ21回になってほっとしたような思いだけど、今日も天気で皆さん十分に集まります。塾の内容にお願いします。よろしくお願いします。回し欲しかったな。ねあれ回し、こっち回し。ちょっとまあ時間で。せっかくですから大きな声で紹介と。はい。皆さんおはようございます。岡山から来た高田です。今朝来ると突然発火式やってくださいということで、私もちょっと困ったんですけれど、岡山の桃太郎発動日なんですが、例年7月の第3日曜日に、屋根付きのドームで大会やらせていただいております。今年も7月にやる予定なので、また案内を出しますので、その節はよろしくお願いします。今日、無事に動くかどうかよろしくお願いします。今日一日楽しくやりたいと思います。さあ、どうだ。メーカーなんですか。これ岡山の発動機、トヒです。はい。トヒの2馬力。2馬力。2.4か。さあ、光の当たり具合があんまりいいことないな。もうみんな気持ちは一つやで。お、気持ち。さすが。